はい、皆さんこんにちは、ミッチーです。今日もブログアップしていきます。本日は ND フィルターの紹介をしていこうと思います。今日紹介していく商品はこちらになります。はい、こちらが K&F コンセプトさんの可変 ND フィルターナノ X2 ND2 から ND400 になっております。こちらの商品はね、 K&F コンセプトさんよりご提供いただきました。ありがとうございます。はい、皆さん ND フィルター使ってますでしょうか。まあ、特にね、屋外で撮影される方からすると、まあ、使ってる方がほとんどではないかなと思うんですけども、そんなね、屋外撮影の時に必須になる ND フィルターで、今回のね、ご紹介するこちらの ND フィルターが ND2 から ND400 というね、結構この濃度の幅が大きいものになります。なので、この濃度の幅広さっていうのがね、動画撮影 ND フィルター使う際には、フットワークがねすごく良くなるんじゃないかなっていうふうに思っております。そもそもね、 ND フィルターとは何ぞやという方のために、まあ、簡単ではありますけど、少しね、お話ししていこうと思います。まあ、主にですね、光を減らすフィルターになります。まあ、減光というものですね。で、減光することによってまあ、カメラの、ね、シャッタースピードというのを、まあ、適正に、ね、合わせることができるようになります。まあ、カメラ始めた方だとオート設定で、ね、撮影される方多いと思うんですけども、まあ、オート設定になると場面場面によってシャッタースピードが自動で、ね、動いていくんですよね。でもちろんそれに合わせて ISO っていうのも動いていったりします。まあ、オート設定のいい部分としては、やはり、ね、気軽に撮影できるという部分と、安定した明るさ、まあ、平均的な、ね、明るさっていうのを、まあ、自動で維持してくれるという部分が、まあ、オート設定のいい部分ではあるんですけども、カメラをどんどんやっていくと、まあ、映像表現という部分でどうしてもね、避けては通れない部分が出てきます。で、オート設定で撮影しているとやはりですね、フレームレートに対して、適切なシャッタースピードで撮影することが難しい場面っていうのが結構あるんですよね。で、それをやはりだんだんこうカメラを覚えていくことで、シャッタースピードの設定をマニュアルでやったり、 ISO の設定をマニュアルでやったりと、カメラで自動で撮ってもらうというよりは、撮りたい映像のためにカメラの設定をいじっていくというのがカメラのね、この醍醐味かなと思います。で、そのためにこの ND フィルターというのをね、使ってシャッタースピードの調整をしていくんですけど、これを使わないとね、どうしてもシャッタースピードが何千分の1秒といった形で、結構ね、パラパラ漫画みたいな形で映像がね、出来上がってしまうんですね。で、それを避けるためにこちらの ND フィルターを使っていきます。で、ちなみに、まあ、適切なシャッタースピードっていうのがフレームレートに依存してくるんですけども、まあ、30fps だった場合は60分の1秒で撮影する、 24fps だったら50分の1秒で撮影するっていうのが、まあ、映像作品を作る上では、まあ、一般的な設定だと言われています。で、もちろんね、撮影方法だったり見せたい表現だったりの場合がある時は、あえてね、まあ、早くしたりっていう風で変更する場合もあるんですけども、まあ、基本的にはシャッタースピードっていうのは決まっていますよという風になっています。あと F 値がね、明るいレンズを使った時とかでも、被写界深度をね、浅い撮影方法をしたいよという場合に、どうしてもね、開放で撮ってしまうと明るさっていうのがね、飛んでしまう場合があります。で、そういった場合をこの ND フィルターで補ったりと、かなりね、この ND フィルターに頼る場面っていうのは多くあります。なので ND フィルター選びっていうのはね、結構重要になってくる部分になりますね。はい、ということで前置きが長くなりましたけども、早速こちらの ND フィルターナノ X2 ND2 から ND400、見ていきたいと思います。それでは行ってみましょう。はい、じゃあこちらね、早速開けていきたいと思います。パカンと開けていくと、ロゴの入ったね、ペーパーが1枚ありますね。で、これすごくないですか。ケースがね、高級感めっちゃあるんですよ。で、これ開けていくとこんな感じで ND 入ってるんですけども、このオレンジの紐ね、実はこれ引っ張ると出てくるような仕様になってますね。これ面白いですね。はい、じゃあ出していきます。ビニールがあるので外して開けていきます。はい、いかがでしょうか。こちら ND フィルターですね。で、今回ね、僕が使っているレンズっていうのは、まあ、シグマの 24-70 っていうレンズを使っているので、まあ、K がですね 82mm なんですね。
ここにもね82っていう風に書かれています。で、ここにも書いてあるんですけどナノ X っていう風にね書かれていますね。なので、まあ、X 村がねないという風に言われています。こちらもね、まあ、本当に X 村がね出ないのかどうかっていうところも見ていきたいと思います。外観の方なんですけども、一応ケラレの方もね配慮して、かなりねこういった、まあ、スリムな ND フィルターになっていますね。でレンズの方も、両面多層低反射高精度のナノコーティングっていうのがされているので、まあ、反射っていうのをね抑制して、反射率がね 1.5% ということになっておりますね。ちょっと 1.5% がどれぐらいすごいのかっていうのはちょっとわからないんですけども、かなりその辺もこだわった作りになっているということですね。でそしてこのレンズの方のね撥水撥油処理っていうのがされているので、まあ、指紋がつきにくいと。で汚れもね簡単に拭き取って取れるようになっているということですね。ちょっと試しにね触ってみましょうか。僕のこの指の指紋がつくかどうか。なるほど、確かにつきにくいですね。ちょっとカメラだと分かりにくいかもしれないんですけど、肉眼で見ると若干つくものの、まあ、許容範囲というかほぼ気にならないかもしれないですね。確かに指紋はつきにくいような作りになっていますね。でこれも、ね、両面ねそのような感じになっているということですね。でもちろんね何かこう弾いた時の、ね、傷だったりっていうのも、耐久性もあるというふうになっております。で、まあ、2から400ということなので、こっちね見てもらうと ND2 からぐるっと見てもらうと ND400 までありますね。でここにね矢印があるんで、こう矢印を持っていくと、はい、ND2 ですね。これが2です。ちょっとこう薄くなったの分かりますでしょうか。でこっから400まで絞っていくとこんな感じで暗くなっていくというのが可変式の ND フィルターになってます。でこう回す際にもですね、ここにねオレンジのねハンドルがついてるんですよね。これを使うことによって ND の調整がこんな感じでしやすくなってますね。通常のフィルターだとこのハンドルがついてないので、まあ、カメラに取り付けた後にこんな感じでね手で持って回さなきゃいけないんですけど、ちょっとふとした時にレンズ触っちゃったりとかっていうのが結構あるんですよね。なのでこういったハンドルがついてるものっていうのは、まあ結構シビアな撮影の際とかにはかなりね使えるんじゃないでしょうか。で今回したこのリングの抵抗もそうなんですけど、まあ、適度にね抵抗があるので、まあ、回りすぎたりっていうのは、まあ、しにくくなっているのかなと思います。ただですね、今これ回してみて分かったんですけど、通過しちゃうんですよね。分かりました。今これ矢印ここにあるんですけど、これが通過しちゃうんですよ。2の方も通過します。なので360度これ回るような仕組みになってますね。ぐるっと回していくとまた元に戻ってきます。でまたちょっと2のところに戻しておきますね。はい、なのでここにねちょっとストップがかからないっていうところは、まあ、個人的にはね少しだけ残念な部分かなと思います。でこのあたりはですね、僕は以前使っていた ND フィルター、そちらもね K&F コンセプトのこちらですね、はい、K&F コンセプトのナノ X なんですけども、これに関してはね ND8 の部分でピタッとこうねロックがかかるような形になってるんですよ。クッと。でもちろんこの ND128 の方でもカツンとねこう止まるような形になってるので、個人的にはねこの作りっていうのをねこの2の方でも引き継いでほしかったなっていうのは、ちょっと今思いましたね。で今まで僕がね使ってきた ND、まあ、先ほどもお見せしたんですけど、実は ND8 から128までのものになってます。まあ、日常使う上では全然こちらでね十分な濃度幅にはなるんですけども、やはりですねこれから夏なんですよね。夏になるとやはり光量っていうのもかなり大きくなってきます。そうなると、まあ、今まで使ってた128ではちょっと足りないという場面も出てくるんですよね。そこで今回みたいにこの400っていうところまでね使う場面が、多くなってくるんじゃないかなとは思ってます。一応この400まで使わないにしても、まあ、ちょっと余裕のある使い方ができるという上では、この2から400っていうのはねかなりありがたい幅なんじゃないかなと思います。まあ、あとね ND フィルターのこの利点としては、やはりあのこの単一のね ND フィルターっていうのもあるんですけども、可変 ND にするということで、いろんな場面でね手間を減らせるんですよ。屋外の撮影だったりすると日差しが強いところでは ND じゃあ400にしましょうとか、
影に入ったのでちょっと暗すぎるから、じゃあ ND をね半分ぐらい200にしましょうとか、そういった形でね、レンズにつけたまんまこれだけの調整で光量のね減光っていうのができるので、そういう点ではこの可変 ND フィルターっていうのはかなり使いやすいものだなと思います。よりね速射性という部分でも良くなります。はい、ということでね ND フィルター外観見ていきました。はい、ということで外に来ました。ただいまねプログラムオートで撮影しています。なので今ね、シャッタースピード6000分の1になっておりますね。 F 値はね開放 F2.8 で ISO は200で固定しています。でこれでね、手を振っていくと一体どんな感じで見えるのかやっていきましょう。じゃあ手を振っていきます。はい、どうでしょうか。もう6000分の1秒だともう手がねパラパラだと思います。はい、こんな感じいかがでしょうか。はい、それではねこの後ちょっとマニュアル設定に切り替えて ND フィルターの方をつけていきたいと思います。はい、ということで皆さん見えますでしょうか。ただいまねシャッタースピード50分の1秒、 F2.8 ISO200 先ほどと同じ設定ですね。シャッタースピードだけマニュアルにしました。するとどうでしょう、もう全然ね見えないと思います。でこれに、まあ、ND フィルターをねつけていくと、まあ、どんな感じになるのかやっていきましょう。これに ND フィルターをつけていくと、はい、ちょっと見えるようになりましたね。今ねこれ ND2 ですね。 ND2 で撮影しています。ちょっとだけ見えましたね。けどこれだとまだまだ外のね撮影っていうのは明るすぎるんですね。なのでこれを絞っていきます。ぐーっと絞っていくといかがでしょうか。これで ND400 ですね。はい、いかがでしょうか。もう今日は天気がねガンガンいいので、かなり飛んでしまいます。そんな時はこういった感じでね ND を絞ってあげると適正な絵で、シャッタースピードも50分の1秒ということになりますね。はい、じゃあこれで、またさっきと同じように手振っていきます。そうすると、まあ、見え方がどう変わるかっていうのを見ていきましょう。じゃあいきます。はい、いかがでしょうか。ブラーの感じ先ほどと違うんではないでしょうか。一応ね比較で並べておいておきますね。はい、はい、こんな感じになります。先ほどと比べるとねパラパラ感っていうのがだいぶなくなったんじゃないかなと思います。でこれをまあ映像表現で使う際にはパラパラ漫画のようなものよりもシネマティックに見せるためには、シャッタースピードを適正に持っていくということが必要になります。そのためにこの ND フィルターっていうのが重要だということですね。はい、それではね、ND フィルターのね X 村はどのような感じで出るのかっていうのを見ていきましょう。ただいまね ND2 です。じゃあいきます。はい、今1ストップ2ストップ3ストップ4ストップ5ストップ6ストップ7ストップはい、 ND400 になります。 X 村いかがでしょうか。あ、ちょっと左上が蹴られてるのかな、ムラなのかな。400を超えるとこんな感じでねちょっとムラが出ますね。もう一度ちょっと戻していきましょう。戻していく分にはムラというのは出ない。これで ND2 ですね。なので、一応2から400の幅の中であればそこまで X ムラっていうのは気にならないみたいですね。ただ400を超えてしまうと400ギリかな、はい、今これ400なんですけども、400ギリでもう左上若干ねムラが入ってきてますね。で400を超えるともうこんな感じ、はい、でまた元に戻ります。こんな感じでね、はい、なのでやっぱりこれ使う時っていうのは、まあ、400以内で最後のね 400の部分がストップかからないので、調整するときっていうのは必ずメモリをね見てね調整してもらった方がいいかと思います。はい、 X 村こんな感じになりました。はい、ということでいかがだったでしょうか。
今回ね、ちょっとサクッとね使ってみました。やっぱりねこの ND2 から400ということで、まあ常にねつけておいて、ND2 の方でね常用しておいて、で必要な時に400までねこう上げるとかっていったそういった使い方っていうのも、まあ、できそうな気がしたので、まあ、日常使うね Vlog なんかでも向いてるかもしれないですね。で今回ねちょっと見てみた、X 村に関してなんですけど、僕のねレンズが 24mm を使いました。で、まあ、このシグマのレンズっていうのが若干ね少しビネットが入るような印象があるので、それも相まって少しね角のねムラっていうのがまあ出やすかったかなと思います。であともう一個ねちょっと通常ね、使うことを考えると、まあ、このままねレンズにはめるんですけど、僕ね今回の検証でこちらのねブラケットを使っておりました。なのでこれを使ったおかげで少しねこの幅が広くなってしまったせいで、若干ね通常の検証よりも、まあ、多めにねムラが見えるような形になってしまったかもしれませんが、ただそれでもねこのブラケットを使ってもあの程度でね済んだということを考えると、まあ、普通に使う分には多分問題なく使えるんじゃないかなとは思いました。なので、まあ、皆さんのね撮影環境だったり、まあ、狙う被写体っていうものによっては若干のね角のムラは出るかもしれないんですけども、まあ、無理してねこの400ギリギリで使わなければ基本的には、まあ、目立ったムラっていうのは、まあ、出ないだろうというふうにも思います。で多少のね角にムラが出ても編集のねビネット補正を行うことで、まあ問題なく使えるんではないかなと思うので、僕がね、感じる部分としては結構ね気軽に使ってもいい ND フィルターなんじゃないかなというふうに感じました。で今回はね、動画で使用しましたけども、もちろんね写真で使用することも可能です。写真で使用する際には、まあ、スローシャッターといってね海でね撮影する際とかのこう波を抑えたりとか、そういった効果にね使うこともできるので、写真の方も動画の方も、ぜひね選んでいただいていい ND フィルターじゃないかなと思いました。なのでこれから、まあ、カメラのね映像表現っていうのをねより楽しみたい方っていうのは、ぜひねこちらの ND フィルター検討してみてください。で今回ね K&F コンセプトさんから、まあ、クーポンいただいておりますので、概要欄にねリンクとクーポン貼っておきますので、よろしければ覗いてみてください。こちらの ND フィルターとあとマグネットで使えるようなねフィルターのセットっていうのも購入リンクとクーポンいただいておりますので、よろしければそちらもね覗いていただけるといいかなと思います。個人的にはマグネットフィルターの方もねちょっと気にはなってますんでね、はい、僕も覗いてみようと思います。はい、ということで本日はこちら K&F コンセプトの、ナノ X2 ND2 から ND400、使ってみました。今後もね長く使っていこうと思いますんで、また何か気づくことがあれば皆さんにお伝えしていこうかなと思います。この動画が参考になりましたら、ぜひグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。ではではミッチーでした。バイバイ。